そしてトマト。オイラたちの旅にトム・ソーヤが加わって、イカダはたちまち海賊船になってしまった。イエーイ！イエーイ！カリブの海賊のトム・ソーヤ様だ。これより不登録を決める決闘を始める。おいビッグジム、生意気なリトルハック、はっ！けーん！なんの！まだまだ、いやー！あらよっと、おっ！はっ！えっ！お？うわー！あー！お？ビッグジムの勝ち！いやー、参った参った。大丈夫かい、ハック？ジムにはかなわないよ。まぐれだよ。腕を上げたな、ビッグジム。今からお前が副頭目だ。ビッグジム様、目的地の指示を。カイロだ。寄り道なしだぞ。かしこまりました。でも、そのおかげで母さんの容態が悪いと知ったジムの気持ちを紛らすのにはちょうどよかった。そして、イカダはカイロまであと少しのところまで来ていた。ジムがいなくなったことは絶対に内緒ですよ。え、分かってますさ、おばさま。どうぞ。こんにちは、サラ。あなたが手術を受けるという手紙をもらって、名のジュリー・ワトソンと急いで来たのよ。まあ、ダグラスさん、遠いところからわざわざありがとう。サーラ、寝たままでいいのよ。それで体の具合はどうなの？ええ、おかげさまで今日はとても気分がいいんです。ダグラスさん、ジムはどこですの？一緒なんでしょ？それが学校の都合でどうしても一緒に来れなかったの。ごめんなさい。でも学校はまだ夏休みでは。ええ、でもちょうど学校のキャンプに行ってしまって。ね、ジュリー。ええ、そうですか。手術の前に一目会いたい。母さん、もう少しだよ、待ってて。おい、ビッグジム。イカダを漕いだ方が早く着くぞ。そうだね。よし、俺も漕ぐ。お、敵襲か。あれは竜だ。あいつは人を食い殺す悪い竜だ。このトム・ソーヤ様が退治してくれる。ハック、ジム抜かるな。オイラには竜巻にしか見えないけどね。こっちに向かってきてるよ。イカダを岸につけるんだ。ハック、ジム。うわ！川に入ってきたぞ、急げ！まさか。いいえ、確かに聞こえました。私に助
助けを求めている声でした。おば様、お願いします。ジムは私の子です。どんなことでも。気のせいよサラ、ジムは元気よ。いいえ、ジムの身に何かあったんだわ。ジムはどうして来なかったんですか。教えて、本当のことを。わかりました。ジム、いるか。ジム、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 あの子が行方不明だなんて、どこへ行ったの。ジムサラ、あなたに余計な心配をかけて。サラ夫人には一刻も早く手術を受けてほしいのです。しかし手紙で知らせたように、私がいくら言っても息子さんに会うまでは手術を受けないと言い続けているわけで。そんなに悪いのですか、サラの病気は。できれば明日にも手術したい。そんなに。サラ夫人の息子さんの行き先はまるっきりわからんのでしょうか。サラには言わなかったんですが、ジムはこの町に向かってるのではないかと。それはこの病院へ向かっているということですか。ええ、あの子サラの身を気にしてましたから。しかし子供一人では。ええ、まだついていないのなら。ダメよおば様、最後まで望みを捨てちゃ。そうね。ジム、ジム、ジム、どこだよ。ジム出てこいよ。ジム、こんなに探してもいないなんて、やっぱりジムが。そんなはずないさ、あんな竜巻なんかにジムは負けないよ。そうだよな、ジムのことだから、おいなんつってその辺から顔出すよな。そうさ、うん、おいジム出てこいよ。ジム、どうした服。ジムのだ。うん、間違いない。この近くにいるんだ。急ごう。ジム、ジム、ジム、ジム。ジムの靴だ。ということは、カク、トム、助けて。ジムだ。じっとしてろ。今助けに行くぞ。足痛めたのか。大丈夫さ。ジム、無理するな。僕早く母さんに会いたいんだ。こんなの我慢する。そうともオイラたちが絶対に連れてってやる。でもよかったな。ジム、これから不死身のジムって呼ぼうぜ。大丈夫かジム、少し休もうか。あ、ジム、やっぱり無理だな。無理じゃない。痛くないか。大丈夫だよ。道が悪いからな、我慢しろよ。ハックが考えて俺が最高の枝を選んだんだぞ。文句言うな。トムは遊び以外のこと考えるのは得意じゃないもんね。いったなー、こうしてやる。ごめんごめん、僕が悪かった。もう。ハハサラ、ジムはここへ向かってると思うの。だから手術を受けて体を丈夫にしてジムを待ちましょう。嫌です、ジムに会うまでは手術なんて。もしものことがあったら二度とあのこと。あなたそんな風に。だってこれじゃあジムはいつになったら母さんに会えるか分かんないや。どうする、ハック。よし、オイラが一っ走りして知らせてくる。ハック、任せとけ。オイラの足が折れたって必ず知らせてやる。約束だ。うん、約束。ジムのことはこの俺に任せとけ。頼んだよ。
フック、行くぞ。頑張れよ、ハック。ハック、頼んだよ。すまんな、坊主。それ。それ。それ。ああ、ダメだ。なんかないかな。あれだ。ちょっと待ってて、おじさん。おお、坊主頭がいいな。まあね。行くよ、おじさん。よっしゃ。それでどそれそれいやー上がった上がったありがとうよ坊主大したことないよじゃあおいら急ぐから急ぐってどこ行くんだカイロの町カイロまだかなり遠いぞよいしょじゃあ途中まで乗せてってやろう本当ああ早く乗れいいよ。よし、それ。右の道だがじゃあオイラはここでおじさんありがとう待ちなってさっきの話からするとわしの用事より坊主の方が急ぎらしいなこの際カイロまで着きようおじさん大したことないさ座ってなってそれジムがここに来てないとするとどこに行ってしまったのかしら何事もなければいいんだけどおばさま少しお休みになった方がよろしいわ今頃何かしらおじさんありがとういやいやお前は待ってまさか何
ジュリー、こんばんは。すみませんが、ジムの母ちゃんの部屋わかりませんか？やっぱりそうだわ。まさか。ダグラス・オバさん、ミス・ワトソン。ハック、ハックなのね。ハック、おばさん、ハックいたのね。よかった、本当によかった。ごめんなさい、おばさん。よかった。顔をよく見せてちょうだい。まだ信じられないわ、ハクとこうして会えるなんて。本当に心配かけてごめんなさい。でも親父から逃げるにはああするしかなかったんだ。本当にとんでもないいたずらっ子だわ。私たちをこんなに悲しませたり、こんなに喜ばせたりするんですもの。そうですとも。で、今まで何してたの？川下りの冒険さ、ジムと一緒に。え？ジムと一緒ですって？ジムは近くまで来てるんです。でも足に怪我しちゃって、それでオイラ知らせに来たんだ。もう！サラ、起きてちょうだい。ジムが見つかったわ。すぐ近くに来てるのよ。本当に？どこにいるんですか、ジムは。ハック、どこにいるの？近くだよ。でも足痛めてて来れないんだ。ケガ。心配しなくても大丈夫。ちょっと足をひねっただけだから。おばさま、私迎えに行ってきます。ハック、案内して。はい。気をつけてね、ジュリー。よかったわね、サラ。ジムが来たら手術を受けるのよ。あなたに会うために子供だけで頑張って冒険してきたジムのためにも。恐れてなんかいられません。母さん、よかった、来てよかった。ジムの母さんの手術は無事成功した。そしてオイラとトムはある計画を立てていた。本当、ハックって変な子ね。でしょ。でも僕がこうして会えたのもハックとトムのおかげなんだ。本当にありがとう、ハック、トム。いやねえ母さん、もっと僕たちの冒険旅行の話聞きたい？え、私たちもぜひ。あのね、ある日変な薬売りに会ったんだ。その人本当はすっごい腕利きの医者だったんだけど、でもね、あることでやめて薬売りを始めたんだ。その薬っていうのが歯磨き粉とキイチゴで。フク、行くぞ。ダグラスおばさんの話では、オイラの親父も最近ではすっかり真面目に働いてるそうだ。だ
からって、おいらが帰るのはまだ早い。よかったわね、そんな冒険できて。あ、もう、そんなに楽しい旅行なら、私も連れて行ってほしかったわ。まあ、あら。ハック、それだけ楽しんだんだから、帰ったらたっぷり勉強。あ、ハック、ハック、おばさまハックがいないわ。あら、トムもいないわね。ハックたちならもういないよ。え？ハックとトムは冒険旅行に出発しちゃったもん。まあ、やられたわね、ジュリー。ほんと、また置いてけぼりだわ。帰ってきたら勉強の時間倍にしてやるから。バーン！オーン！カリブの海賊トム・ソーヤ様だ！ハックルベリーフィンだ！トムが言うには、このミシシッピー川の先にはどでかい海が広がっているらしい。オイラ、一目そいつを見てみたいと思った。そしてもっとたくさんの人に出会ったり、いろんな冒険をしたいと思っている。